私立じゃなくて国公立と言われたって話があったけど、我が家もまさにそうだった。さすがにギリギリではなかったけど、二つかの弟が中学に上がってきて、小学校まではどうにかなってたけど、中学に上がった途端、何をやらせてもダメなことが判明した。弟が、実は、サバン症候群とかそういうもので、何かに一点。特化してるというならまだわかるが、運動もダメ、勉強もダメ、性格も悪い、甘やかされたので、俺様何様状態。歌を歌わせたら、音痴。絵を描かせたらむちゃくちゃ。そんなだから友達もいない。いじられるほどの関心すら持たれてない。で、危機感を覚えたらしい親に。この子、弟は、絶対将来大物になるから、進路の幅を広げてやりたい。姉のお前が私立に行ってしまったら、学費の都合上弟が私立に行けなくなる。だから、お前は国公立に行け。と言われた。しかも、進学、結婚しても家を出ずに、弟の面倒を見ろという命令付き。脳内が、はぁ。何言ってんの?と、ものすごい修羅場になった。しかし、その後両親は、私の担任教師に怒られ、祖父母に怒られ、おば、母の姉数名に、こっぴどく怒られて目を覚まし、弟に厳しくなった。弟は中学を卒業し、高校、底辺しか受からなかったに言っても、結局目覚めることはなかった。何が将来大物だよ。私も、天才とか秀才というわけではなかったが、弟よりはだいぶまともだったので、それなりの高校、大学に行って今は働いている。弟は、両親が亡くなったら施設に行くみたいだ。